はい、こんにちは。こんにちは。店員の役は金太です。クワタクエスト2020の旅。フラワーショップカメラを走ってきました、ここから。はい、すごく行かれました。これは、ケセラのお子さんに、まあ、30日会えると思うので、それはプレゼントいたします。クリスマスのプレゼントにちょうどええねん。来ていただき、親切にシールいただき、ありがとうございます。30、29日最終日前も来る予定です。ありがとう竹田さん、ありがとう。というわけで、スマイ工房にやってきました。スマイ工房は撮影 NG で申し訳ございません。では、行ってきまーティン。2日目行こうとしたけど、まだ電気はついたものの、まだ準備中だそうでございます。すいません。はい。もうちょっとです。はい。フーネバー、で、鶴岡クエストの食べ放題、料金改めてご覧の通りです。私、ソフトドリンク、お酒は飲めません。申し訳ございません。はい。あとはまあ抽選会、まあ9時半終了予定です。楽しみです。おでんは今日はお休みなので、今日は鶴亀で、鶴亀とあとは友禅で行きたいと思います。はい。はい。友禅さん、はい。多分開店もうちょっとですけどね、はい。ちょっと待機します。はい。シールゲットすれば71枚目と。71枚目ゲットしました。はーい。寿司の玉川空いてるそうなので、寿司の玉川寄ってエンディングを迎えたいと思います。寿司の玉川早速入れるので入れます。はい。上がりで乾杯したいと思います。乾杯。あ、すっきりです。元気です。今日は初のおひたし、お通しいただきたいと思います。柿ですね。今が旬。ほんまにええ甘さやん。うん。うん。めっちゃ野菜と合う。うん。うん。柿を器にするのは、ベリーグッドです。これちょうど、酒のつまみちょうどええねん。最高。はい。では、トトテッカ、私、こういうのは滅多にないです。まず、はい。ガユ、ええねん。うん。うん。口の中がブワーッともう溶けちゃいます。うん。ちょうど柔らか。これ、花鷹のやり方です。こう、まんべんにつけることで、うん。うん。うん。コメント高評価、チャンネル登録お願いします。バイバイ。